はい、どうぞ。勘定でございます。ということで、今日なんですけども、以前、変王寺に1万円を渡してみて、最高の魚を買ってきてくださいっていう動画、1年前の夏ぐらいに撮ったのかな。で、その時、めちゃめちゃ立派なスズキを1匹買ってきてくれました。で、夏はスズキがめちゃめちゃうまいんですよ。だったら、冬1万円渡したら、どんな魚持ってきてくれるんだろうと思って、今日は事前に1万円を渡して、これでうめえ魚を買ってきてくれと言ってあります。としたらもうすぐ来るんじゃないかな。へい、うえー、へい、いいもんが入っちゃったよ。来たね。来たよ。見てもらっていいかな。これはすごいな。いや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 。この太さ見てよ。すっげえこのヒラメ。なんじゃこれ、この太さ、天然ヒラメ。しかもこれさっきまで生きとったじゃない。生きとったよ。この鮮度感。そうだよ。バリバリじゃん、ほら。そう。プリンプリン。プリンプリンプリンと。どうしよう、今日。寝かして食べようかな。ね、今日は気分的に、プリップリの、イケイケのやつを薄く切って、薄作りにしたい。この肝はうまいんだよね。あん肝よりも、さらに上を切った。じゃあ、あん肝みたいな処理をして、食べればいいのかな。うん、ちょっとじゃあ、それ食べてみますわ。食べてみてください。薄作りと、ヒラメの肝ポンで。肝ポンでね。いきたいだと。はい。じゃあ、頑張れよ。バイバイ。はい、改めまして、本日の食材がこちら、天然の巨大ヒラメ。っていうことでね、冬変王寺に1万円渡したら超特大の天然ヒラメがやってきました。わかりますかね、この肉厚感。すごい肉厚なんですよ。ブリンブリンです。ブリンブリン。そしたら今日はこちらのヒラメを使って、ヒラメの薄作りを作っていきたいと思います。肝とか卵とか、あと胃袋とかも処理して薄作りにつけて食べたいと思います。そしたら鱗を取っていきます。今日はね、すき引きじゃなくて鱗かきで鱗を取ります。なんでかというと、すき引きしちゃうと皮が剥ぎにくいんですよね。加熱調理とかする場合はすき引きでもいいと思うんですけど、皮引きでお刺身にする場合はね、僕はすき引きにしない方が引きやすい、上手にいく。でヒラメはちっちゃい鱗がたくさん強くついてますんで、まずは鱗かきでざっくり取ります。鱗が取れてくるとこういう色になります。このように表面が取れましたら、そしたら裏側ですね。裏側は真っ白でツルツルなんですけど、実はこれ鱗ちゃんとついてます。わかりますかね、こう、こう鱗はねちゃんとついてますんで、裏側もしっかり鱗を取っていきます。はい、このように取れました。そしたら仕上げで、こうやってブラシとか、あとカナダワシが一番いいんだけどね、取り残した細かい鱗とかぬめりを落としていきます。そしたらまずはこの頭を落としていきましょうか。ヒラメの頭はこう落とすんじゃなくて、こうしてこう落とします。こうですね。なのでここ背骨が1本入ってますんで、背骨を断ち切ると。はい、断ち切りました。そしたら思いっきり包丁を入れるんじゃなくて、身を1枚切る感じ、皮1枚切るイメージですね。まだ動くな。そんなね、ドクドクドクっと動きますね。ほんとさっき締めたばっかなんだろうな。で、ここに肝が入ってますんで、できるだけ肝を潰さないように、肝を傷つけないように包丁を入れていきます。で、肝の近くにニガ玉がありますんで、ニガ玉も潰さないように慎重に慎重に包丁を入れていきます。これですね、これニガ玉。これを潰しちゃうと、せっかくの肝も台無しなので、気をつけて、よし、 OK。 はい、頭が落とせました。はい、これが頭ですね。で、これがニガ玉ですね。まずはね、ニガ玉取っちゃいましょうか。はい、よし、 OK。 よし、ニガ玉取ったら次はこれですね。これが胃袋ですね。これ胃袋、これもきれいに掃除してボイルして食べましょうか。で、これ、この大きいのがあん肝よりもうまいと言われる天然ヒラメの肝ですね。やっぱこの時期はね、肝がでかいですね。ほら、トロントロンの肝、うまそう。で、これがヒラメの頭ですね。このヒラメの頭はね、取っときましょう。これはこれでまたいい出汁が出ますからね。そしたら胃袋割っていきましょうか。何にも胃袋には入ってないですね。空っぽです。多分水槽で1日2日餌抜きをしてくれてあるんかな。餌をねたくさん食べてるとちょっと胃袋が臭いんですけど、こんな綺麗な胃袋だったらね絶対美味しいので、今日は胃袋も食べていきましょう。はい、こんな感じ。これが胃袋の内側ですね。そしたら胃袋の内側はちょっとまだ汚いので、包丁で軽くぬめりを落とします。結構強い力でやっても胃袋は強いので、
破れません。はい、ぬめりが取れました。きれいに洗って、さらに塩もみをしていきましょうか。ザルに塩入れて、で、この胃袋の内側、ここを重点的によーくこすっていきます。きれいにきれいにしていきます。よし、いい感じかな。はい、これで胃袋の仕込みの完成。よし、そしたらさばいていきたいと思います。で、ヒラメの丁寧なおろし方は、まず、縁側のライン、ここに1本線を入れます。こうですね。こうやって1本線を入れていきます。この線を入れた理由は、また後でわかりますからね。縁側の身と、ヒレのギリギリのところ、ここに、ほんと皮1枚切る感じで、こういう風に1本入れました。そしたらこっち側もですね。こっち側にも1本入れます。はい、表面こういう風に入りました。そしたら裏側も一緒ですね。身とヒレのギリギリのところですね。1本筋を入れていきます。で、慣れてきたら逆包丁で、こうやってここら辺からこうやって入れて、こういう感じで入れていくと、こう、楽ですよね。こんな感じ。そしたら水気を切って、で、おろすときに、まな板に、こうやってペーパーを1枚かませます。で、その上によく拭き取ったヒラメを乗せます。そうするとね、こう滑らないんでね。そしたらこのヒラメの真ん中、ここに1本ね、見えにくいんですけど、ラインがありますんで、そのラインに、包丁を入れてください。そうすると、背骨のちょうど山、山頂のところに、包丁の先端が当たります。こう触るとよくわかります。こう背骨がね、こうあります、ここに。そしたらここ腹骨がついてますんで、腹骨を外します。はい、腹骨外れました。で、腹骨が外れたら、その背骨に沿って、身を剥がしていきます。上手い人はね、大きい出歯で人たちでダクッといけるんですけど、ゆっくりゆっくりね、慎重に入れてください。で、ここら辺まで来たら身を引っ張りながら、確実に確実に包丁を決めていくと。できるだけ骨に身を残さないように。あ、やべ、卵だ。卵がありましたね。卵があったらもうここで取っちゃいましょう。よっと。この卵もうまそうだな。で、なんで最初にライン入れたかというと、一本ここに入れとくと、もうここでガイドラインができてるんで、ほら、こうやってね、綺麗に取れるんですよね。これピロピロって剥がれていくんですよ。これやってないと、このヒレのところまで包丁が入ってっちゃって、ヒレがこっちについてきちゃったりしますんでね。はい、これ、おろせました。そしたら次、こっち側ですね。こっちはね、簡単。なんでかというと、こっちに邪魔者がいないから、包丁が入れやすいんですよね。で、ここで縁側を、うまく残して、縁側を骨の方につけないように、慎重におろしていきます。はい、こんな感じ。この白い方も一緒ですね。真ん中に筋がありますんで、そこから一本入れます。こっち側を下ろしていくと。で、こう親指をこう中に入れて、で、包丁を通していくと同時に親指も動かしていくと。親指と包丁をワンセットみたいな感じで。こういう動き。すげえプリプリ動くな。よし。はい、こんな感じ。で、ヒラメはできるだけ生きた状態のうちにさばいた方がさばきやすいです。池の状態の方が絶対包丁が滑りやすい。で、最後はこう腹骨を切って、こう徐々に徐々にこう剥がしていく感じですね。こんな感じ。はい、こんな感じ。これがおろし終わったヒラメの骨。
スケスケ。これもね、いい出汁が出るんだ。はい、このようにおろし終わりました。そしたら今日はね、この一本食べようかな。お腹の方の背の方ですね、おぶし。で、辺おじには、この一番いいとこあげようかな。背中の方の目ぶし。そしたら、一日だけこれ寝かします。やっぱり。ちょっとプリプリすぎるんで、一日寝かした方がいい感じになると思う。そしたらこれはペーパーで巻いて一日寝かします。肝の処理をしていきましょう。肝もね、一日冷蔵庫で冷やす必要があるんでね。ヒラメの肝も、あん肝とかと一緒で、裏側に血管がいっぱい入ってます。この血管を、こう取っちゃいます。こうやってね。で、こうやってね、一個筋道を作ってあげれば、こう出てきますんでね。今この血管もね、あ、取れるな。引っ張れば取れますね。で、ちょっとね、肝破れちゃうんですけど、これは今日蒸すんで、くっつきます。でも思い切ってね、ピンセットでこう取っちゃっていいと思う。で、そのついでに、この薄皮も取っちゃいましょう。こういう感じでね。この一手間が大事。で、こっち側にも薄皮が、若干ついてますね。これですね。これもね、できるだけ取っちゃいましょう。まあでもそんなに強くないな。そしたらお水にお酒を入れて、で、その中に入れて、軽く洗っていきます。この血管の血をさらに抜いていくイメージですね。こんな感じ。はい、そしたらこういう風に血がきれいに抜けたら、ペーパーにあげて水気を取ります。そしたら斜めにこう切っていって、ザクッと。で、二つ重ね合わせます。で、ラップを敷いて、で、その上に乗っけます。で、結構強めにこう、ギュッとします。ギュッ。ギュッと。で、縁っこをキャンディーみたいにくるくるくると巻いていきます。はい、こんな感じですね。そしたらこれをさらにアルミホイルで巻きます。アルミホイルで固定していく。はい、こんな感じ。そしたらお湯が沸いております。で、蒸す前に胃袋をちょっと湯がいていきましょうか。さーっと湯がいて、火を通していきます。はい、こんなもんでいいでしょう。これであとは冷やして刻むだけ。胃袋はこれで OK。そしたらここに蒸し器をセットしてと。で、先ほどのヒラメの肝を置いていきます。で、蓋をして15分ほど蒸していきます。はい、そしたら15分ほど経過しましたんで、そろそろできた頃じゃないでしょうかね。オープン。いい感じですね。多分いいと思うな。で、これの火が通ったか確かめ方は、鉄串を刺します。ブスッとね。で、中央付近で止めます。だいたいね、10秒ぐらい。こんなもん。そしたら取って、で、ちょっと唇に当てるんですよ。で、ちゃんと鉄串の先端があったかかったら、中央までちゃんと火が通ってるってことなんで、OK。そしたらこれを冷蔵庫で1日冷やしていきます。そうすると、カチッと固まります。それじゃあ1日後に移動。というわけで、ちょうど1日経過しました。胃袋もやっぱ1日寝かすとね、トラフグの皮とかと一緒で、なんかね、プリプリ感が安定する気がします。うん、全然匂わない。さあ、ヒラメはどうだ？1日寝かしたとはいえどもね、あんだけ昨日プリプリだったんで、まだね、プリプリ感はあると思いますよ。こんな感じ。この表面はね、カチッとしてきましたね。でも中のこの太いところ、ここはね、まだプリプリしてますね。まだ生きてます、身が。すごい生命力だ。で、こちら。みんなが気になっとるであろう、ヒラメの肝。ちょっと開けてみましょうか。あん肝みたいな感じにしてみました。お、いい感じにちゃんと固まってますね。ピロピロピロと取って。うわぁ、バッチリだ。めっちゃうまくいったわ。ちょっと水気を取って、おぉ、いいね。切ってみましょうか。もうちょっと割れちゃうけど。ああ、もうまるであん肝だな、これ。こんな感じです。まあ、めっちゃうまそうだわ。ちょっと食べてみよう。ポン酢をかけて。いただきます。これ。なるほどね。あん肝よりあっさりしてるんですけど、うまみはすごい。次は胃袋ですね。胃袋も切っていきましょう。このぐらいの大きさに細かく切っていきます。なんか耳側みたいですね。こんな感じですね。これもお刺身につけていきましょう。胃袋と肝。
そしたらヒラメ、これ皮引いていきましょうか。これ全部皮引いちゃうとさすがに多いから、まあ、半分にしましょうか。で、縁側は縁側でちょっと取ります。こんな感じで、ここの縁側がまあうまいと思う。皮剥いていきます。で、こういう風にね、縁側は縁側で外した方が皮も引きやすいですね。で、縁側はうまく皮の膜を残さないとね、見栄えが悪いんですよ。これ綺麗に縁側引けました。これがちゃんと膜が綺麗に残った状態の縁側ですね。で、膜がね取れると、これちょっとね端っこわかりますかね、膜の下の身がねむき出しになっちゃうんですよね。なんでこの白い膜は残した方が綺麗です。そしたら、じゃあこう入れて、こう引いていきましょうか。はい、こんな感じ。これ引く時もこの白が残った方が綺麗です。あとのこっち側はね、昆布締めかなんかにして晩酌で食べよう。ヒラメの昆布締めもねうまいからね。そしたら今日はこの真っ赤なお皿に盛り付けていきましょうか。最近この皿気に入ってます。そしたらここにまだ血合い骨がついてますんで、血合い骨を落とします。ヒラメはね、血合い骨ちっちゃいんですけど、あることはあるんでね。そしたらまだここにちょっと縁側がついてますんで、縁側を外しちゃいます。そしたらこのまま削いでいってもいいんですけど、ちょっと幅が大きいから、ここの割れてるところで一回落としちゃいましょうか。で、この状態で薄くスライスしていきます。うわ、まだね身がプリプリだわ。できるだけ薄くいきます。で、こう置いていくと、薄く切ってこうやって置いていくと、これの繰り返し。これは大根おろしです。はい、これでヒラメの薄作りの完成。はい、じゃあ完成。いただきます。よっしゃ、食べていこう。できました。まあ、薄作りって言っても、ここら辺をね、薄く作ったんですけど、途中でだれてきちゃって、中央に行くにつれ、分厚くなっております。で、ここが胃袋コーナーで、ヒラメの肝ですね。こっちにネギが入れてあります。で、ネギが入れてある方には、ゆずポン。で、こっちには、お醤油と。そしたら、すりたてのわさびを、たっぷりつけて、で、わさびを巻く感じで、で、お醤油にペタッペタッと。油がすごいな。ほら、もう油が浮きまくっちゃってますね。ブリとかカンパチじゃないですからね。ヒラメですからね、これ。そしたらこちら、いただきます。うまっ。このヒラメはうまいわ。綺麗な油持ってるわ。次こちら、プリップリの縁側。ここが身とはまた全然違う味わいなんですよね。いただきます。
うめえ。歯ごたえがしっかりあって、噛めば噛むほどもう練乳のような甘さのヒラメジュースが口の中いっぱいに広がってきますね。うまいな。そしたら次、ポン酢にもみじおろしドボンで溶かしてポン酢を追加しよう。まずは胃袋からいくか。いただきます。あ、胃袋うま。歯ごたえがいいね。これは珍味だな、珍味。うん、うまい。ナマコとかさ、フグのてっぴとか好きな人たまんなく好きだと思う。でさっき食べたけど、ここのヒラメの肝ポン酢にたっぷりつけて、ネギも今回はねどっさりのせますよ。これでいただきます。うまい。ヒラメの肝やばいね。清楚系のあん肝って感じですね。でも胃袋も肝も新鮮じゃないと食べられないからね。そしたら次はこれ、あちちちち、お鍋の中に、はい、昆布だし引いてあります。ヒラメを2枚3枚ガツッと掴んで、でこのプリプリのヒラメの身を昆布だしの海にジョボン、でしゃぶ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 と、このぐらい。それをポン酢にしっかりくぐらせていただきます。うん、まっ。やっぱしゃぶしゃぶするとより甘さが際立ちますね。ヒラメのしゃぶしゃぶもありですね。うまい。はい、ということで今日はこちらのヒラメの薄作りときましたら、お飲み物こちらでいっていきたいと思います。せーの、でん、ギーロのやつ。今日はこういうねラッパ型のグラスでいきます。ちょっとしか入らんけどね、まあ、こうやってちょびちょび飲むビールっていうのもまたうまいですよね。あの旅館のちっちゃいコップとかで飲む瓶ビールがうまいじゃないですか。ああいう感じで今日はこのラッパ型のコップで、こちら9対1ですね。いただきます。あー、うめえ。ヒラメの神様、いってらっしゃい。それじゃゆっくり食べていくよ。ごちそうさまでした。ということで今日は変王子に1万円渡してどんな魚持ってきてくれるんだろうって企画やってみましたけど、予想をはるかに上回るいい魚を買ってきてくれました。あのヒラメはね1万円じゃ正直絶対買えないですね。仕入れでも1万円で買えるのかなっていうぐらいのレベルですね。たばれは無理して譲ってくれたんだなと思います。またなんかお礼を持ってきたいと思います。というわけで今日はご視聴ありがとうございました。バイバイ。